everyone, welcome to Primary Ashram School Warrior. Today we are going to learn the Japanese language and the 7th chapter of the Japanese language will present by Anushka. 私は書くことができます。これは言う書くことができます。私は歌うことができます。これは言う書くことができます。彼女は歌える。彼女は歌える。私は踊ることができます。彼は礼儀ができます。彼女は歌える。彼女は歌える。彼女は踊ることができます。私は礼儀できます。私は踊ることができます。彼女は踊ることができます。私は礼儀できます。私は踊ることができます。私は礼儀できます。彼は絵を描くことができます。彼女は歌える。彼女は歌える。彼は礼儀ができます。彼は絵を描くことができます。私は歌うことができます。私はレシア語を話せます。彼女はレシア語を話せます。ジャンプダイニックです。ジャンプダイニックです。彼女はレシア語を話せます。彼はジャンプダイニックです。踊るないのです。彼女はレシア語を話せます。彼はジャンプダイニックです。彼は踊るません。気にねしろないのです。私は礼儀ができます。彼は礼儀ができます。彼は礼儀ができます。彼女は泳げません。歌いたい。彼は礼儀ができません。彼女は泳げません。彼は礼儀ができません。彼女は泳げません。これは歌えません。ジャンプダイニックです。テーブルが見えますか？はい、できます。椅子が見えますか？いいえ、できません。あなたにできることをしてください。私は歌うことができます。私は踊ることができます。ありがとうございます。आता पाहिलेल्या पाठाचे मी मराठीमध्ये भाषांतर करणार आहे. मी गाऊ शकते, तो गाऊ शकतो, ती गाऊ शकते. मी स्वयंपाक करू शकते, तो स्वयंपाक करू शकतो, ती स्वयंपाक करू शकते. मी नाचू शकते, ती नाचू शकते, तो नाचू शकतो. मी चित्र काढू शकते, तो चित्र काढू शकतो, ती चित्र काढू शकते. मी रशियन बोलू शकते, तो रशियन बोलू शकतो, ती रशियन बोलू शकते. धन्यवाद.